やばいね、冠水してますね。金道路、千葉県メイン道路、東関道の新館と立山道の通行止めになってますね、朝から。いやー、もうステーキついていけないんですけど、うわー、冠水してる。うわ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 。マジか。いやいや。前が見えねえから用水路が溢れそう。まずいっすね、これは。用水路が溢れそう。通行止めじゃん。いやいや、マジか。水没している。どこにも出れない。マジか。今雨が小康状態ですけど、用水路はこんな状態。危ない危ない。